これをシーズニングして焼肉していきたいと思います。取っ手がないのでね、まずこの棒をこう切ってはめ込んで、これで留めたいと思います。シーズニング終わりました。ピーパル9月号のこれですね、シェラカップも使っていきたいと思います。これはベーキングタレを入れてベーキングしていきたいと思います。肉だけだと寂しいので適当な野菜も切っていきたいと思います。冷蔵庫にピーマンとナスがあったから切っていこうと思います。野菜ができました。肉入れていきます。焼きます。
うまい。ナスも食べてみたいと思います。うん、うまい。これが待ってる間にいただきます。うまい。ナスが美味しいですね。ジューシーです。感じしたでしょうか。これ結構小さくて使いづらいかなと思ったんですけど、楽しみが増えましたね。目玉焼きとかもちょうどよく焼けるんではないかなと思います。ありがとうございました。